ウルは？それが、だいぶ答えているようですね。どれ、私がいじってきましょう。あ、ロジャー。カレン、あなたのことを犬神のご当主様が探してましたよ。私を？ええ、スクネの泉にいると思います。殺せなかったそうだね。ああ、ずっと追いかけてきた相手なのにね。ああ、悔しい？ああ、でもそれでよかったんじゃないですか。石村大臣には鉄の兵隊もマッドサイエンティストもニコルも加藤も何もかもなくなり、残っているのは老い先短い人生だけ。それでも自分のしてきたことを考えるには十分な時間だ。やつもさ、自分の信じた通りに生きてきただけなんだよな。国や孫を守るために生きてきただけ。俺は何を守るために生きてるんだろう。あのガキに睨まれた時、それが分からなくなっちまった。アリスの思いを守るためじゃないかな。あの子が愛したこの世界、未来、あなた自身、その気持ちを大切にしたいから、人の嘆くよう少しでも変えていきたいから。違うかな。アリス、ウル、元気を出すのです。あなたらしくない。立ち止まり振り返っても歩んできた道は変えられないのだから。分かってるよ、分かってるんだけどさ。後悔しないように生きるのはとても難しいことです。よっしょ。私なんかこの700年ずっと後悔の連続です。そう、笑って進んでいく、これが一番。そうすれば辛いこともいつかはみんな楽しい思い出になります。ウル、ん？アリスに会わせてあげます。え？加藤徳佐が行ったエミグレの秘術、多くの魔術師が試み失敗してきた秘術、私も魔術師の端くれ、何度その暗い魅力にとらわれんとしたことか。でもその秘術を見極め、彼の行おうとしている破滅とは何なのか、正体を突き止めてやろうじゃないですか。あんたが禁忌を犯すっていうのか。二人でです。片方がおかしくなったり怪物と化したら、
その時はお互いに命を奪い、秘術は中断する。どうです？わかった。その条件飲むぜ。では早速ヨーロッパへと出発しますよ。魔術に必要な道具を調達してきてもらわなければいけませんからね。